2018年7月7日、歌手、声優として活躍する吉田ひとみさんの歌手デビュー10周年ライブから10RDER が吉祥寺スターパイニエスカフェアキュートにて開催された。2018年7月7日、歌手、声優として活躍する吉田ひとみさんの歌手デビュー10周年ライブから10RDER が吉祥寺スターパイニエスカフェアキュートにて開催された。2008年に歌手デビューを果たした吉田さんは、6月27日にベストアルバム10RDER よみワンオーダーをリリース。この10年間の軌跡を収めたアルバムを引っ提げて、この日昼夜2回にわたってワンマンライブを開催。ワンマンとしてはアコースティック形式のライブから3年ぶり、バンド形式のライブは実に4年ぶり。吉田さん本人はもちろんだが、ファンとしても待望のステージとなった。今回はハピネスチャージプリクラで共に数多くのステージで共演した名優中谷飛鳥さんをゲストに迎えた昼公演の模様をレポートしよう。デビュー曲から最新ソングまで一気に歌ったライブ序盤。ようこそ。元気いっぱいの挨拶でスタートした昼の部。1曲目はもちろんデビュー曲 KIZUNA から遥かなるものへ、我が家のお稲荷様 OP だ。疾走感あふれる楽曲を鮮やかに歌い上げると、そのままノンストップで最新ソング Chase You Up。 パトレンジャー怪盗戦隊ルパンレンジャー VS 警察戦隊パトレンジャー警察戦隊パトレンジャーテーマソング、そしてこの空の向こうドキドキ、プリキュア前期 ED と立て続けに披露。吉田さんというと元気ポップというイメージが強かったヒッシェだが、かっこいい大人っぽいクールとったイメージの楽曲の先制パンチにいきなり面食らってしまうと同時に、彼女のシンガーとしての懐の深さを見たような気がする。特に Chase You Up、 パトレンジャーではうねるベースラインに乗せて歌い上げる吉田さんのかっこよさに痺れてしまった。アニソン、特撮、プリキュアと彼女の音楽活動におけるエッセンスを抽出したような幕開けに、会場のテンションも急上昇。これこそが彼女が10年間歌い続けてきたことの証明といえる。少しでも感謝の気持ちを伝えられるように歌を届けていきたい、そう思いを語り、ライブはセコンドで再開した。この曲は声優早見沙織さんとのユニットブルードロップスとして発表した劇場版空の落とし物時計仕掛けの愛女神主題歌。今回は吉田さんのソロバージョンということで、早見さんパートは録音されたボーカルトラックで保管されていたのだが、ファンの中には一緒に歌ったりクラップ音に合わせて手拍子をしている人もちらほら。ステージと観客席が一体となって楽曲を作り上げていた。ファンのノリの良さも印象的なキャラソンゾーン。ここからは声優吉田ひとみとして歌ったキャラクターソングが続く。まずは先日完結したばかりのアニメデジモンアドベンチャートライより立川ミミのキャラクターソング Go My Way から。この曲は吉田さんの曲としては珍しく、アゲアゲのポップパンクチューン。ちょっと強気な女の子っぽさを声で表現しながら歌ったかと思えば、テレビアニメ、愛しのムーコ主題歌、好き、好き、好き。では、声だけでなく、表情や細かい身振り手振りも交えて、とにかく元気いっぱいにパフォーマンス。歌手デビュー以前は歌のお姉さんだった彼女ならではの見て聞いて楽しいステージを見せてくれる。そしてキャラソンゾーンのラストを飾ったのはアニメ声優初挑戦作家庭教師ヒットマンリボンより三浦春のキャラクターソング北のデンジャラスだ。演歌好きなキャラクターという設定からこの曲もまさかのド演歌。バチリ拳を聴かせて歌う吉田さん、本物の演歌歌手よろしく。曲の最後にゆっくりとお辞儀をすると、
観客席からは大きな拍手が。満面の笑顔でアニメと同じ振り付けを踊る姿を見ていると、こちらも思わずにっこりしてしまう。そしてここでゲストの中谷飛鳥さんが登場。中谷さんはハピネスチャージプリクラの OP テーマを歌唱していたこともあり、放送期間中は ED テーマを担当していた吉田さんと日本全国のイベントに出演した名優だ。ここは歌謡ショーのステージかと錯覚させるような吉田さんと観客のノリの良さがたまらない。吉田さんの巧みな表現力に舌を巻き、観客のノリの良さに思わず笑みがこぼれるライブ中盤であった。ゲスト中谷飛鳥と共に歌って踊ったプリキュアソング、キャラクターとの出会いで歌の幅が広がった。そう、キャラクターソングへの思いを語った吉田さんは続いてプリキュアソングを披露。ドキドキ。プリキュア後期 ED ラブリンクでは LOVE の振り付けを観客と一緒に楽しみ、スマイルプリキュア前期 ED イエでは元気いっぱいに歌って踊る吉田さん。そんな彼女との共演ということで、当時を懐かしむようなトークを繰り広げる。また、怪盗戦隊ルパンレンジャー VS 警察戦隊パトレンジャー OP でデュエットしている吉田達彦さんや、声優川島徳愛さん、富田康代さんからのお祝いメッセージがここで公開される。これは完全なサプライズ演出だったようで、こんなワクワクキュンな展開、ありがとうございます。ヘリップ、と感激し、霧の吉田さん。そんなハッピーなムードの中で、二人がデュエットで披露したのは、ハピネスチャージプリクラ、後期 ED、プリキュアメモリー。そして、二人が演じたハワイのプリキュアアローハプリクラのキャラクターソング、二人でアローハだ。特に、二人でアローハは、ステージで二人で歌うのは今回が初めてとのこと。いろんな思い出があります。中谷、久しぶりに一緒に歌えてよかった。吉田、そう語りつつ、当時を思い出すかのように楽しげに歌い踊る二人に、観客席もほっこりした雰囲気に包まれた。最後まで満開スマイルの吉田瞳、中谷さんを送り出し、早くもライブは終盤。ラストスパートはアニメ空の落とし物 FED カエルからでスタートした。この曲は吉田さん自身も思い入れが深い曲とのことで、先日のインタビューでもイベントとかライブで歌うたびに泣くんですよと語っていたが、今回のステージでもしっとりと情感たっぷりに歌い上げてくれた。そこからがなりと空気を変えるようにルパンレンジャー VS パトレンジャーを熱唱。現役特撮ヒーローソングを生バンドの演奏で聴くこと自体がなかなか珍しいということもあり、フロアの熱気も急上昇。決めに合わせてバッチリとポーズを決める吉田さんは最高にかっこよかった。本編ラストを飾るのは空の落とし物 FOP ハートの確率だ。爽やかな成長アニメソングとも言うべき楽曲で、これもまたブルードロップスらしく早見さんとアートとの絡みが気持ちいい一曲だ。もちろんこの曲でも観客が合唱で参加。最後は会場全体で君にありがとうと声を合わせて歌うという感動的なステージとなった。アンコールの声に呼ばれてステージに再登場した吉田さんは、今日はすごい楽しみにしてた。改めて久々のワンマンライブに嬉しそうだ。そんな彼女がここで歌ったのは、ベストアルバム 10RDER 収録の新曲 A Little Star。 普段タイアップ曲を歌うことが多い彼女にとって数少ないオリジナル曲で、この曲は等身大の彼女の思いが詰まったバラードソングとなっている。
10年間の活動をかみしめるように、そして応援してくれるファンの表情を確かめるように、ゆっくりとフロアを見渡しながらそっと歌い上げた。そしてラストは、やはり先日のインタビューでこの先も歌い続けていけると思った楽曲と話したリングマイベルだ。印象的なリンギンルスクオー。リンギンルスクオーのフレーズでは、もちろん観客も一緒にコール。これは完全なサプライズ演出だったようで、こんなワクワクキュンな展開、ありがとうございます、ヘリップ。と感激し、霧の吉田さん。歌う吉田さんも心から楽しそうだ。歌がうまい。パフォーマンスが魅力的など、いろんなシンガーの魅力がある中、吉田ひとみというシンガーはステージを見てるとこっちもなんだか楽しくなってくるという稀有な才能を持つシンガーなのだと改めて感じさせる2時間弱のステージであった。最後に、これからもみんなと歌っていけるようにと吉田さんは語ったが、ファンもまた吉田さんの歌を聴けるように応援していきたい、そう誰もが思ったはず。そんな温かくもハッピーなライブであった。セットリスト。1、KIZUNA から遥かなるものへ。2、Chase You Up、パトレンジャー。3、この空の向こう。4、セコンド語。Go My Way 6、好き。7、北のデンジャラス。8、ラブリンク。9、イエ、10、プリキュアメモリー、11、二人でアロハ、10。この10年間の軌跡を収めたアルバムを引っ提げて、この日、昼夜2回にわたってワンマンライブを開催。ワンマンとしてはアコースティック形式のライブから3年ぶり、バンド形式のライブは実に4年ぶり。吉田さん本人はもちろんだが、ファンとしても待望のステージとなった。今回はハピネスチャージプリクラで共に数多くのステージで共演した名優中谷飛鳥さんをゲストに迎えた昼公演の模様をレポートしよう。デビュー曲から最新ソングまで一気に歌ったライブ序盤。ようこそ。元気いっぱいの挨拶でスタートした昼の部。1曲目はもちろんデビュー曲、KIZUNA から遥かなるものへ、我が家のお稲荷様、OP だ。疾走感あふれる楽曲を鮮やかに歌い上げると、そのままノンストップで最新ソング、Chase You Up。パトレンジャー、怪盗戦隊ルパンレンジャー VS 警察戦隊パトレンジャー警察戦隊パトレンジャーテーマソング、そして、この空の向こう、ドキドキ、プリキュア前期 ED と立て続けに披露。吉田さんというと元気、ポップというイメージが強かった筆者だが、かっこいい、大人っぽい、クールとったイメージの楽曲の先制パンチにいきなり面食らってしまうと同時に、彼女のシンガーとしての懐の深さを見たような気がする。特に Chase You Up、 パトレンジャーではうねるベースラインに乗せて歌い上げる吉田さんのかっこよさに痺れてしまった。アニソン、特撮、プリキュアと彼女の音楽活動におけるエッセンスを抽出したような幕開けに、会場のテンションも急上昇。これこそが彼女が10年間歌い続けてきたことの証明といえる。少しでも感謝の気持ちを伝えられるように歌を届けていきたい、そう思いを語り、ライブはセコンドで再開した。この曲は声優早見沙織さんとのユニットブルードロップスとして発表した劇場版空の落とし物、時計仕掛けの愛女神主題歌。今回は吉田さんのソロバージョンということで、早見さんパートは録音されたボーカルトラックで保管されていたのだが、ファンの中には一緒に歌ったりクラップ音に合わせて手拍子をしている人もちらほら。ステージと観客席が一体となって楽曲を作り上げていた。
ファンのノリの良さも印象的なキャラソンゾーン。ここからは声優吉田ひとみとして歌ったキャラクターソングが続く。まずは先日完結したばかりのアニメデジモンアドベンチャートラインより立川ミミのキャラクターソング Go My Way から。この曲は吉田さんの曲としては珍しく、アゲアゲのポップパンクチューン。ちょっと強気な女の子っぽさを声で表現しながら歌ったかと思えば、テレビアニメ、愛しのムーコ主題歌、好き、好き、好き。では、声だけでなく、表情や細かい身振り手振りも交えて、とにかく元気いっぱいにパフォーマンス。演歌好きなキャラクターという設定から、この曲もまさかのド演歌。ば、ちりこぶしを聴かせて歌う吉田さん。本物の演歌歌手よろしく曲の最後にゆっくりとお辞儀をすると、観客席からは大きな拍手が。満面の笑顔でアニメと同じ振り付けを踊る姿を見ていると、こちらも思わずにっこりしてしまう。そしてここでゲストの中谷飛鳥さんが登場。中谷さんは、ハピネスチャージプリクラの OP テーマを歌唱していたこともあり、放送期間中は ED テーマを担当していた吉田さんと日本全国のイベントに出演した名優だ。歌手デビュー以前は、歌のお姉さんだった彼女ならではの、見て聞いて楽しいステージを見せてくれる。そして、キャラソンゾーンのラストを飾ったのは、アニメ声優初挑戦作、家庭教師ヒットマンリボン。より、三浦春のキャラクターソング、北のデンジャラスだ。ここは歌謡ショーのステージか。と錯覚させるような吉田さんと観客のノリの良さがたまらない。吉田さんの巧みな表現力に舌を巻き、観客のノリの良さに思わず笑みがこぼれるライブ中盤であった。ゲスト中谷飛鳥と共に歌って踊ったプリキュアソング。キャラクターとの出会いで歌の幅が広がった。そう、キャラクターソングへの思いを語った吉田さんは、続いてプリキュアソングを披露。ドキドキ。プリキュア後期 ED、ラブリンクでは、LOVE の振り付けを観客と一緒に楽しみ、スマイルプリキュア。前期 ED、イエ、イエ、イエ。では、元気いっぱいに歌って踊る吉田さん。そんな彼女との共演ということで、当時を懐かしむようなトークを繰り広げる。また、怪盗戦隊ルパンレンジャー VS 警察戦隊パトレンジャー OP でデュエットしている吉田達彦さんや、声優川島徳愛さん、富田康代さんからのお祝いメッセージがここで公開される。ハッピーなムードの中で2人がデュエットで披露したのは、ハピネスチャージプリクラ、後期 ED、プリキュアメモリー。そして、二人が演じたハワイのプリキュアアローハプリクラのキャラクターソング、二人でアローハだ。特に、二人でアローハは、ステージで二人で歌うのは今回が初めてとのこと。いろんな思い出があります。中谷。久しぶりに一緒に歌えてよかった。吉田。そう語りつつ、当時を思い出すかのように楽しげに歌い踊る二人に、観客席もほっこりした雰囲気に包まれた。最後まで満開スマイルの吉田ひとみ。中谷さんを送り出し、早くもライブは終盤。ラストスパートは、アニメ、空の落とし物 FED、帰るからでスタートした。この曲は吉田さん自身も思い入れが深い曲とのことで、先日のインタビューでもイベントとかライブで歌うたびに泣くんですよと語っていたが、今回のステージでもしっとりと情感たっぷりに歌い上げてくれた。そこからがらりと空気を変えるようにルパンレンジャー VS パトレンジャーを熱唱。現役特撮ヒーローソングを生バンドの演奏で聴くこと自体がなかなか珍しいということもあり、フロアの熱気も急上昇。合わせてバッチリとポーズを決める吉田さんは、最高にかっこよかった。本編ラストを飾るのは、空の落とし物 FOP、ハートの確率だ。
爽やかな成長アニメソングとも言うべき楽曲で、これもまたブルードロップスらしく、速水さんとアートとの絡みが気持ちいい一曲だ。もちろんこの曲でも観客が合唱で参加。最後は会場全体で君にありがとうと声を合わせて歌うという感動的なステージとなった。の声に呼ばれてステージに再登場した吉田さんは、今日はすごい楽しみにしてた。改めて久々のワンマンライブに嬉しそうだ。そんな彼女がここで歌ったのは、ベストアルバム 10RDER 収録の新曲 A Little Star。 普段タイアップ曲を歌うことが多い彼女にとって数少ないオリジナル曲で、この曲は等身大の彼女の思いが詰まったバラードソングとなっている。年間の活動をかみしめるように、そして応援してくれるファンの表情を確かめるように、ゆっくりとフロアを見渡しながらそっと歌い上げた。そしてラストはやはり先日のインタビューで、この先も歌い続けていけると思った楽曲と話したリングマイベルだ。印象的なリンギンルスクオー。リンギンルスクオーのフレーズでは、もちろん観客も一緒にコール。吉田さんも心から楽しそうだ。歌がうまい、パフォーマンスが魅力的など、いろんなシンガーの魅力がある中、吉田ひとみというシンガーは、ステージを見てるとこっちもなんだか楽しくなってくるという稀有な才能を持つシンガーなのだと改めて感じさせる2時間弱のステージであった。最後に、これからもみんなと歌っていけるようにと吉田さんは語ったが、ファンもまた吉田さんの歌を聴けるように応援していきたい。そう、誰もが思ったはず。温かくもハッピーなライブであった。セットリスト。1、KIZUNA から遥かなるものへ。2、Chase You Up、パトレンジャー。3、この空の向こう。4、セコンド語。Go My Way 6、好き。7、北のデンジャラス。8、ラブリンク。9、イエ。10、プリキュアメモリー。11、二人でアローハ。10、